ずんだもんは今日はお洗濯の日なのだ。洗濯機に服を放り込んでスイッチを押した瞬間、ずんだもんも一緒に吸い込まれてしまったのだ。うわあ、助けてなのだと叫びながら、ずんだもんは洗濯機の中でぐるぐる回されることに回転とともに泡だらけになりながら、何が起きているのだと大混乱。しかし回っているうちにずんだもんは意外にも気持ちよくなり、これはこれで楽しいかもなのだと笑い始めたのだ。ようやく洗濯が終わって洗濯機から出ると、ずんだもんは全身ピカピカでふわふわ。これは新しい洗濯法なのだと自慢げに鏡を見つめるも、髪が逆立ち、体もふんわりしすぎてモコモコにちょっとやりすぎたのだと反省しつつ、今度は普通に洗濯をすることを誓ったのだ。